メッカのイスラム教の初期には、異教徒が預言者に挑戦しました。モハンマドは預言者であることを証明するために奇跡を起こした。彼らの挑戦に反応して預言者はある夜、アッラーに懇願した。アッラーの御知によって奇跡の印が国民に与えられた。基地はその火薬球体がとても明るく、二つの異なる部分に分割されました。一つの部分は平山の片側に上がれ、他の部分は反対側に上がれた。不審者たちはこの奇跡的な出来事を自分の目で見たが、真実を拒否した。このトライゴドは、クルワンへあるカマール章で言及されている。時が近づき、気学が二つに分裂した。タグイスの移植、奇跡を見るならば、背を向けて言う、とこれは魔術だ。信者にとって、数月の分霊は偉大な奇跡であり、アッラーのつこと弓の思い出でした。アッラーとその使徒の偉大なつくの証拠として残っています。そして信仰の重要性。